私は樹氷と温泉で世界的に有名な蔵王や1000年以上の歴史を有する山寺などの観光地を有する豊かな自然と文化にあふれる町であります。私たち観光業にとっては、海外のお客様に来ていただくというのが、ある意味死活問題でもありますし、それからもう一つはですね、地域経済にとっても非常に、海外のお客様に来てもらうというのは、経済効果があるわけですね。ですから、そういう意味ではこれからもっともっと山形市、もしくは蔵王が山形市の中では、山寺がありますので、それを積極的に売り込んでいきたい。